トシ、俺たちも立派な武士になったようだぜ。池田屋の一件以来、新選組は怖いものなしだ。不定の輩からどんどん切り捨てるんだ。特に長州のネズミは逃がすなよ。始まったようだな。刀や槍を振り回してる時代じゃねえようだ。しかし新選組の真骨頂は切り込みだ。みんな引くんじゃねえぞ。引くやつは俺が叩き。何がどうしたのかさっぱり意味がわからねえ。幕府や俺たちが賊軍だと？よし、いじでも新選組の正義ってのを見せてやら。俺たちはここで終わりかよ。よし、最後の死に様をよく見ておけ。